青井翔太の大天使御殿。ちょっと騒がしかった。これもやってる。何やってんの、行くんや。音楽に乗ってんじゃないよ。はい、どうも大天使です。月人のダースさん、よろしくお願いします。はい、このコーナーは俗世間を知らない大天使様が気になる下界の人々にエピソードを送ってもらいトークをしていきます。はい。それぞれのメールは各メンバーが背負ってもらい、一番良かったエピソードを送ってくれたリスナーとメンバーには大天使ポイントが贈呈されます。はい。リスナーさんは10ポイント貯めれば大天使から私物をプレゼント、うん、メンバーは100ポイント貯めれば大天使様とお食事に行ける権利をプレゼントです。はい、この前はちょうどポイントアップキャンペーンでしたけれども、ね、はい、今回はいつもの通りでございます。なんで、今のポイント欲しい、はい、今の今のポイントはですね、坪倉さんが6ポイント、うん、意外と言ってますよ、うん、クロちゃんが2ポイント、うん、イクミンが1ポイント、はい、マイプがですね、もうすごいですよ、8ポイント言ってますからね、すごい、そうだ、前回のが、うん、そうです、はい、かったで、ダースさんが1ポイント、はい、で高見田さんが10ポイント入ってますから、ね、ただ高見田さん抜けるのみんな。いやでもマイプがもう来てますから、うん、あと2個、はい、今日も頑張ります、はい、リスナーさんもね、いろいろ、もう5ポイント入ってるスイートペインさんとか、うん、トシボーさんも5ポイント入りましたから、すごい、うん、はい、じゃあ皆さん設定いきましょう、うん、じゃあ今回の募集しているテーマは、今考えるとおかしかった実家の習慣でございます、うんうん、今考えるといろんなね、私の実家はこうだったわとかありますでしょう、うんうん、ありますね、はい、どうですかダースさん。じゃあ私先にお話しさせてもらいますね。これは私の話なんですけれども、はい、靴を下ろすときって、うん、曜日とかカレンダー見てから下ろす人います？この中に。みんな、やっぱいないですよね。うん、私のうち、靴を下ろすときに、カレンダーに書いてある大安とか、ともびきとか、仏滅、うん、あれ見て下ろすんですよ。何がいいの？なんか母が、なんか気づいたらやってたことで、なんか誰かに言われてやりだしたかあんま覚えてないらしいんですけど、うん、大安は下ろしてよくて、うん、友引き OK、うん、先に勝つって言ったけど、戦勝 OK、うん、でも、後負けと仏滅、うん、って書いてあるときは、靴下ろすなって言われる。すごい、確かに変わってる。そう、でも、私が、でも、もしかしたらどっかでそういう習慣がある、地方があるのかもしれないんですけど、気づいたらやってて、で、どうしても私が大人になってから、この日にこの靴下ろしたいのって言って、だだこねた時に、うん、その時に塩振ってから出されました、塩振りゃいいんじゃねみたいな。いいんじゃねえ、いや若いね。そんなの。なんかの願掛けみたいなもんじゃないね。そうね。なんかこういうの結構気にするみたいで、お父さんはあんま気にしないかもなんですけど、うん、母が結構気にしてやってるので、私も今もついつい続けてやっちゃうことです。靴だけですかそれは。靴だけです、うん。お洋服はまた違う。お洋服はいつでも下ろしてます。うん、なんかそれ自由だね、そこがね。うん、そう、靴だけはなんか、まあ、なんか、靴は好きな場所に連れてってくれるとか言うじゃないですか。でも、うちも、あれですよ、つ、う、ば、ん、かけます。新しい。つばって。そうですよ。それこそその願掛けみたいな感じで。つばかけ、はい、新しい。そやばい。つばかけは、コントじゃなくて。どこコントじゃない。どこ靴の底です。そこそこに、プッってやって、履いて出かけるっていう。中じゃないの？中じゃないです。中は汚いけど、外にやって。なんでだろう？靴の裏ってことでしょ？はい。なんで？やってみたくなる。プップップって。ご両親がやってたんですか？うん、それはお母さんがやってて、新しい靴履くときはそれをしなさいって言われて。なんだろう？ね、バスケとかだったらね、新しいやつ踏んだりとかね、して怪我しないようにってやるけど、そうね、そ汚すって意味では一緒なのかもしれないけど。違うもんね。汚すじゃないですよ。その塩みたいな感じです、多分。塩塩を清めてます。違うよ。やってます、やってます。不思議。やるよね。まあでも今のイクミンさんのお話はポイントには入りません。なんで？はい。じゃあね。じゃあ、今回は挙手制でもいいんですけど、うん、ちょっとね、イクミンさん結構このコーナー張り切ってらっしゃるんで、はい。ちょっと後の方に、ね。でもそれぐらいがちょうどいいかもしれないね。なんだ本当に。じゃあ何でも自由。いや、ちょっと待って、今二人のがさ、強すぎたわ、なんか。いや、坪倉さん行きましょう、坪倉さん。いや、はい。ラジオネーム、花と申します。
あ、まあ、おかしかった実家の習慣なんですけども、まあ、家に帰ったらみんなただいまって言うじゃないですか。うん、で、普通だとお帰りって、家の人は返してくれるでしょ。うんうんうん、でも、うちではね、お疲れって帰ってくるのが普通だったんですよ。へぇー。うん。で、家族がドア開けるときは、チャイムあるんですけど、うん、全員ノックっていう。ノック玄関コンコンっていうノックで帰ってくるっつって、ただいまって帰ってきて、うん、で、お疲れっていう。変わった家でしょ。帰っちゃった俺、今さらさら考えたらおかしいなと思って、あの時は全然思わなかったよ俺も、全然おかしくて。その玄関の扉は何製ですか、うん、まあ、木製それとも、うん、玄関の扉は、あ、玄関その時は木の家でした。木の家あれでした、木製でしたよ。いつおかしいって気づいたんですか自分が、うん、僕が同棲するようになって、うん、その時に彼女が帰ってきて、ただいまーすって、お疲れーすって、お疲れじゃないでしょ、お帰りでしょって言われて、で気づいた。どこか出かける時の、行ってらっしゃいとかは、行ってきまーすって言ったら、行ってきまーす、行ってーって言った。それも方言じゃないの？方言的な感じになってない？ご飯食べるとかは、ご飯食べるって言われたらなんて返す？いただきますなんて言わない？言わないの？食べます。宣言、待って待って、バカなやつなんですか？食べますって言う。もういろいろおはようとかは、おはよう起きました。お休みはお休み、寝ます。待って、教官に言ってるわけじゃないんだから、そろそろ寝ますじゃないでしょ。変わってますね。やりたいわ。じゃあくるちゃんお願いします。僕ですか？はい、わかりました。ラジオネームあーちゃんさんと申します。はい、私のね、実家は祖母をちゃん付け、祖父をくん付けで呼ぶ習慣がありまして、うん、僕たちはまだ老人じゃないからって、90歳になっても、うん、何々おじいちゃんや、何々おばあちゃんと呼ばれることを嫌がり、うん、今でもね、彼女のことを、よしこちゃんと呼んでます。うん、よしこちゃんよーって。喜ぶ。だからなんかおじいちゃん扱いとかおばあちゃん扱い、だからあんま年いった感じにするのが嫌みたいで。じゃあその友達とか、近所の方からもそう言われても別に怒んない人なのかな。いや、もう周り近所の人からおじいちゃんとか言われてもやっぱ怒りますよ、めちゃくちゃ、めちゃくちゃ。どういう感じで怒るんですか？ん、よしこちゃんよって。おばあちゃんつって、よしこちゃんよって。よしこちゃんが家帰ってくるじゃない。はい。ただおかえりってさ、よしこちゃんなんて、よしこちゃんよって。疲れじゃないんだよ。よしこちゃんよって。よしこちゃん起きてきて、ね、起きてきて、寝て起きてました。で、おはようっつったらなんて言う。はぁ、よしこちゃん。はぁ、よしこちゃん。プラスした。あくびした。こだわりがすごいね、よしこちゃん。はぁ、よしこちゃんよ。でもちょっと眠いみたいで。ねぇ。はい、じゃあよしこちゃんの次は、はい、いくみいくか、いきましょうか。ラジオネームあーちゃんです。私の実家のカレーが少し変わってるんですね。うん、で、何が変わってるかっていうと、うん、なんと私の家のカレーには具がありません。普通だったら、まあ、じゃがいも、人参、玉ねぎ、お肉とかゴロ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 入ってるじゃないですか。でもかつて余った野菜を、野菜スープですね、野菜スープをミキサーにかけて、うん、液体状にしたものをカレーの具として混ぜたんですよ。うん、したらそれがめちゃくちゃ美味しくて、うん、その後からうちのカレーには具なくなったんですよね。お肉もないってこと？お肉もミキサーです。お肉もミキサー、ドロドロになっちゃうんだ。そうそうそう、だからちょっとキーマカレー的な感じになりますね。キーマはね、ひき肉ありますけどね。でもドロドロぐらいなんですよ。全然ドロドロぐらい違うの？でも片栗粉とか水溶き片栗粉でちょっとトロトロにするの。それはカレーだけ？カレーだけです。他なんかシチューとかさ。シチューは具合ある？シチューは、シチューもないですね。シチューはドロドロ。ドロドロで、豚汁とかも。豚汁も？豚汁も？ごぼうもサラサラになってる。そうです、そうです。
美味しいのそれ。そっちの方がなんか味がミックスされて美味しいんですよ。鍋はそうです。具ないの。具ないの。それ、もう、なんか汁飲んでるだけだよ。あの、修行して。定食とか、その、おかずとかは、唐揚げとかさ。もちろん、トロトロです。一回揚げるの？一回揚げます。唐揚げとか一回揚げて。だからもうミキサーにかけて。いやいや、唐揚げも揚げてんじゃねえよ。全部スプーン。ハンバーグも一回作って、ミキサーかけて。作らなくていいじゃん、別に。なんでなんでなんでミキサーにかけた方が美味しい。なんか外食とかするときどうすんの？外食。外食はしないです、だから。テイクアウト、テイクアウト。テイクアウトしてるテイクアウトしてる。トロトロで。いやいやいや、作った人に謝ってくれ。一手間加えんだ。その一手間が大事なんですね。一手間。一回作ってから崩してくる。なるほど。芸術ってそういうもんだからね。芸術で芸食べ物ですから。あの、今まで食べてた中で思い出の味は。思い出ですかね。一番、あ、これ感動したなっていうのは餃子ですね。あ、餃子餃子作るの？そう、皮のパリパリ感ってあるじゃないですか。あれを一回崩すと、すごい。もうね、食感がたまらないんですよ。そう、シャキシャキと。食感あるんだ。はい、トロトロみたいなのがまず。シャキシャキ、シャキシャキあんの？すげえ。めちゃくちゃ美味しいんだよね。パリパリはないんだな。いや、だってパリパリなかったら醍醐味ないような気がするんだけど。パリパリは、もう、いいんですよ。いらない。でも一回パリパリにしてるんでしょ？してます。完璧なパリパリ。だから中にもちっちゃいのがあるかもしれないです。ちょっと味がふやけたりして。はい、そうですね。なるほど。もう、とてつもないね。習慣でしたけども。はい。じゃあ最後にマイプでございます。はい。ペンネームいちごミルクでございます。どうも。おかしかった実家の習慣は、うん、私の家では大晦日に必ず用意しているものがあって、うん、それが落花生だったんですよ。そう。で、殻のついたままの落花生が大量に入った袋を買ってきて、うん、で、こたつにみんなで入って、うん、家族で囲んで、こう、落花生をパリパリ剥いて、うん、あ、これはちっちゃいね、とか、これは形がいびつだね、とかって話しながら、うん、こう、大晦日を過ごすのが、うん、実家の習慣だったんですね。で、高校生の時にぐらいに、うん、なんででも落花生なのって親に聞いてみると、いや別にお母さん私落花生が好きだからっていう、ただそれだけの理由。おかしいでしょ。聞いてきましょうね。大晦日は食べないの？大晦日以外食べないの？そうです。好きなの？なんで？大好きだけど、ずっと、大晦日まで我慢してるんだ。そうです。あの、落花生をみんなでつつくのが幸せってお母さんが言ってて、一人で食べるのはちょっと寂しくなっちゃうらしいんですよ。だから、そうそうそう。ピーナッツでの、こう何かこう、お母さんがすごいハプニングがあったとか、そういう思い出とかありますか？ピーナッツが好きすぎて、何でもピーナッツバターにしちゃうんですよね。それこそさっきのミキサーで。ミキサー使うの？でちょっとピーナッツバター。ピーナッツバターとあえて食べるってこと？何でも。砂糖代わりとかですか？そうです、そうです、そうです。だから肉じゃがに砂糖を入れる代わりにピーナッツバター。ピーナッツバター入れる。いや、もうダメだわ。ラーメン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 。そう、なんか。ラーメンでも意外と合うんですよ。あ、入れんの？え？バター入れる感じで。ああ、味噌ラーメン。味噌バター。で、あの、担々麺とかにね、なんかこう、練りごまの代わりに、ピーナッツバター入れるとコクが出るとか言いますけれども。あ、確かにそれちょっと。やってみます。やってなかったんだね。一番考えそうなやつなの。焼き魚は？焼き魚は食べます、普通に。あの、ピーナッツバターは多分合わない。乗れよ。なんで急に乗らない。乗らそうって思っちゃって。そこまで行って乗らないんだよ。初めて見た。断ずり最後の方でやめるって初めて見た。想像と違った。じゃあ、一通り終わりましたけど、大天様、一番良かったメンバーは、誰ですか？お願いします。お願い！つばくらさんです。やった！ありがとうございます。あの、ただいまのやつですよね。ただいまのやつ。はい、花ちゃん、花さんです。花さん初めてかな？
かな。そうですね。うん、では、坪倉さんとリスナーの花さんには1ポイントずつ贈呈いたします。はい。そして、大天使様には一番良くなかったメンバーを選んでいただきます。はい。本日は、2人います。2人なんかないじゃん、2人なんかないじゃん。めっちゃ目合ってんだけどどうしよう。二人います。え、これ誰？なんで二人？二人いらっしゃいます。その方はですね。はい、めっちゃ誰？ただ。クロちゃん。え、なんで？やっぱり。そしてイクミ。なんで？なんで？なんで？もう なぜ二人が選ばれたかは後ほどの、はい、うん、コメントで。受かりパターンもあるんですね、うん、はい、あります。その罵声は後ほど。そしてこんな募集もさせてもらいます。ファン対抗ワードセンスバトルと題して、メンバーに言ってほしい一言をそれぞれのファンから募集したいと思います。はい。誰のファンで誰に何を言ってほしいか、テーマに基づいたワードを送ってください。ファンが送ってくれるワードをメンバーが 100% 全力でやらせていただきます。ジャッジ役となる我が家の坪倉さん以外のメンバーでお願いします。うん、募集するテーマは、バーで飲んでいる異性を落とす一言。そして、喧嘩の後に言われたら仲直りしてしまう一言。この二つです。宛先は、orem@mbs1179.com。orem@mbs1179.com です。皆さん、どんどん送ってくださいね。ということで、以上、大天使御殿でした。あーちゃんさんからのメールかぶってんじゃねえよ。いや、先に俺が言ったからさ、今のこれが違ったイクミンだもん。気づきました。あの他の皆さん気づきました、うん、いや、だからイクミンが読み上げた時にあーちゃんさんって言ったから、え、ちょっと待って、俺と全く一緒じゃんと思って。私も気づいて、これはあれですよね、多分スタッフさんのミスなんで。そう、スタッフさんのミス、私たちのミスだよ。そうだ、スタッフさんのミスだよね。だって、うちらがだってね、うん、のせいにしてあげれてるけど、これはスタッフさんがだって同じのランダムで置いてたのがいけないんじゃない。確認しました。無能のバカってことね、スタッフさんが。そこまで言ってない。かぶったら変えてって言いましたね。って言ってたんですけど、ねね、そうそう。でも、ね、そうそう、また違うやつを一回始めてされてて、で、その時はきちんと見てたんだけど、うん、これになった時にね、うん、え、あれ把握してなかったですか？あーちゃんって言いましたよね。そうそう。いや、うちらはね、いや、まあ、誰も悪くないじゃない？ねえ、今日はね、そうそう。いや、だからこれを教訓に皆さんしましょう。うん、そうですね。さあ、うん、今後は、ネームとかはね、はい、こう言う前に確認してみましょうかね。はい。そうですね。また一つ作業が増えましたね。そうですね。忙しい。ね、はい、ということで、お二人には、お二人は後ほど、罰ゲームやってもらいますのでね。はい。お楽しみにということで、エンディングです。お別れの時間、お相手は青井翔太と、安田大サーカス黒ちゃんと、我が家坪倉と、須田あかりと、久松郁美と、渡辺舞がお送りしました。また来週。さよなら。